こんにちは。日本語クラスです。皆さんお元気ですか？今日は JLPT の読解の問題を皆さんと一緒にやろうと思います。はい。昨日の私の YouTube ビデオでお話ししたんですけど、新しい読解のリーディングですね。JLPT の読解のビデオのレッスン、ビデオの授業を今作っています。そしてもうクラスを開きます。はい。この今日のビデオ、今あなたが見ているこのビデオは本当はその新しい読解のクラスに入った人のためのビデオです。特別なビデオなんですね。ですが、どういうクラスかね、まだよくわからないですよね。ですし、その前にちょっと見たい人も皆さん普通見たいですよね。見てから入るか決めたいですよね。ですので、今日は、皆さんとやってみようと。はい。本当は YouTube で見せたくないビデオなんですけど、今日は特別に皆さんと一緒にやろうと思いますので、ぜひ一緒に読解の勉強しましょう。はい。そして全部見たいという人は、ぜひ私の新しいビデオレッスンに、ビデオクラスですね。はい。に入ってください。はい。それはビデオで勉強できます。はい。Zoom を使ったり、私とその時間、話しながら勉強するではなくて、皆さんが YouTube みたいに時間がある時、暇な時に何時でも何回でもそのビデオを見ることができます。はい。ですからとても便利ですね。はい。ですので、またそういうビデオを作ります。はい。もう読解のビデオあるんですけど、もう一つまた違う勉強の、まだ前のビデオではやっていなかった部分の、やっていない勉強の仕方を紹介しながら、勉強できるものです。はい。はい。では、やってみましょう。ということで、今もう皆さん見てますね、この問題ね。はい。もう読んでしまいました？待ってください。まだですよ。ですね、これ、JLPT の N2 の文法の問題です。はい。JLPT は、文法の問題、どういう問題出ますかというのはいくつ、どういう問題出るか大丈夫ですか？知ってますか？どういう問題？全部長いです、難しいですじゃなくて、違いますよ。そうそう。いろんな種類のものがあります。それは大きく5つです。5つだけですよ。でも、多くないですよ。そう。この中に、同じタイプの問題がいくつもありますっていうことですね。簡単に言うと、短い問題とちょっと長い問題と、A と B を比べる問題。A と B 話が書いてあってこれは丸ですか×ですかと比べる問題と、とても長い問題と、これが皆さん嫌ですね、とても長い問題と、最後は情報を探します、インフォメーションを探しますという問題です。はい。そして今日皆さんと一緒にするのはこの2番目の、少し長い、ちょっと長い問題をやりましょう。これは中文と言います。中文。中国の中に文ですね。ここに書いてありますね。ちょっと小さいですが、ここね、中文と言います。はい。本当は、皆さん大丈夫です。これ字が小さい、読めないですね。まだ大丈夫です。大きくしますから大丈夫ですよ。待ってください。これ、ですね、今日 YouTube では、ここまで見せます。そして、本当は、中文はもっと長いんですね。はい。ですので、大体、中文の問題って500文字ぐらいと言われてます。500というのはこの字の数ですね。字の数が1、2、3、4、5、6、7、8ということです。これが500のものが中文の問題です。はい。これが大体3つ出ます。本当の試験の時3つこういう500文字で書いてある問題が3つ出ます。はい。そして問題も1つの
この500文字に対して問題は1つ、2つ、3つ出ます。大体。はい。だからこの問題が、今皆さん見てるこの問題が、あと1つ、2つ、3つ出ます。そういうことです。はい。そして今日は YouTube では、この途中まで、はい、中文の全部ではなくて途中まで自分で読んでみましょう。大丈夫です。字をね、大きくしますからね。はい。で、こっちが1番の問題ありますから、これを答えを出してください。答えを決めてください。答え一つ決めてください。はい。ね。で、問題まだちゃんと読んでないですね。ちょっと読みましょうか。よいしょ。はい、今大きくしてますよ。見えますね。このぐらい？このぐらいですかね。はい。じゃあ問題見えますね。これですね。問題はちゃんと読みましょうね。本当の試験の時もね。ああ、大丈夫。いつも同じだからと思って読まないのはちょっと危険です。読んでください。はい。じゃあ今ちゃんと読みましょう。次の文章を読んで、後の問いに対する答えとして最も良いものを1、2、3、4から1つ選びなさい。はい。簡単に言ったら、下の話を読んで、そしてこっちに問題がありますから、一番いい答え、1、2、3、4の中で、これです、これが丸ですというのを選んでくださいという問題ですね。はい。じゃあ、始めましょうか。はい。そして先に言っておきますが、今日の問題は、レベル3だったらまだ1ぐらいです。そんなにとっても難しいじゃないです。じゃありません。はい。ですので、今日これね、今 YouTube 見てる人、一緒に読んで、簡単じゃない、できるよ、大丈夫と思うのはいいんですけど、このぐらいのレベルはもちろんできた方がいいし、テストの練習にはもうちょっとレベルできないと心配です。はい、できた方がいいです。はい、ですのでこれできましたから、大丈夫、安心ですと思ってはいけません。はい、ダメです。まだですよ。全然です。足りません。はい。では、読んでみましょうね。自分でね。はい。ちょっとこれだと皆さん問題見えない。はい。そしたら読まない、今読んでほしいのは、ここからここまでです。はい。で、問題はこっち。こっちです。はい。はい。じゃあ、ちょっと見にくいかな。見えるかもしれないので、ちょっと大きく上から皆さん自分で見てください。ちょっとね、スマートフォンの人は、スマートフォンで見てる人はちょっと小さいかもしれないですね。でも、ちょっと今見ましょうか。大きく見るとこうなってます。で、じゃあ、これですね、実はできれば先に問題を読んだ方がいいんです。はい。これ今とても大切なことを私今言いましたよ。これ読む前に実は先にちょっと問題見た方がいい。はい。だってこれ、こっちの答えが正しいもの、丸を出せばいいんですね。こっち 100% 読めなくても、ちょっとここの言葉わからない、あってもいいんですね。こっちができればいいんですね。そう。だからこっちが大事。問題がとても大切。はい。ですので、じゃあ皆さん問題をちょっと読みましょう。自分でね。よいしょ。見えますね、もうね。はい。はい、どうぞ。はい。自分で読んでください。ちょっと大きく。はい、どうぞ。
はい、今ぐらいで読んでください。はい、ちょっと今時間長かったですよ今ね。はい、これまだ話読んでないから何の話かわからないですよね。はい、私もわからないですよ。私も皆さんと同じだったらわからないですよ。何の話ってわかんないんですけど、でも、その時はね、ここだけでも読んでください。ここだけ。はい。で、ってね。はい。日本人が使う、これ、読み方個性ですね。個性という言葉について筆者はどのように述べているか、どのように述べているかは筆者は書いた人ですよね。話を書いた人ですね。書いた人は何と言っていますかの意味です。述べているは言っていますか、どういう意見ですかという、意見というか何と言ってる、この人は何と言ってる、個性という言葉について、と言ってます。はい、それも日本人が使う個性という言葉についてです。はい、おーってでここだけ読んでも少し話のテーマが見えますね。あ、この話はなんだか日本人の話だ。なんか個性っていうことか。ちょっと個性の意味わかんない人大丈夫ですか？個性はちょっと後で言いますね。私まだ言わないですよ。って。ここだけ読んだだけで話のテーマが少し見えます。この話、オリンピックの話、スポーツの話、走るのが速い人、遅い人の話じゃないと思いますね、多分ね。料理の話、日本の食べ物の話じゃないと思いますね、多分ね。なんかわかりますね。そういうどういう話なのか、ジャンルがわかる。どういうカテゴリーの話かが少し見えます。問題見ただけで。イメージしてくださいね、ちゃんと。何かな、何の話が書いてあるかな、先に考えておく、イメージしておく、大事です。すごく大切です、それね。で、もしできれば全部読む、こっちね。こっちも読んでからって読んでからじゃあこれの答えを探せばいいんだと思って読みに行ってください。はい、じゃあ行きましょう。皆さんはじゃあ問題、これですね。大丈夫ですね。問題ね。じゃあ今度は話だけ見せますね。字が小さいですからね。はい。じゃあ皆さん自分で読んでみてください。ですがここで時間を、決めます。はい。何分でもいいです。ずっと読んでていいですじゃなくて。はい。じゃあですね、2分間皆さんに時間を差し上げますので、2分間読んでみてください。はい。まずそこ読んでみて、どういう話かなというのを自分で分かれば、答えを探せればいいですね。はい、じゃあやってみましょう。2分です。はい、では行きましょう。スタート。
と30秒です。はい、時間になりました。はい、どうだったでしょうか。読めましたか？はい、漢字読めましたねえ。ですね、ここに書いてある漢字は読めないと試験の時できません。はい。読み方が書いてある漢字、時々あります。漢字がね、とても難しくて、これは N2 のレベルじゃありませんという漢字には読み方が書いてあるんです。ですが、今日の問題はないですね。はい。ですので、これはもう N2 の試験、N2 のレベルでは読めないと、そして意味もわからないとダメということです。はい。ですので、もし読み方全然わかんなくても意味がわかるとか、何かな、多分これだって漢字の意味からちょっと考えられれば、それでも OK です。全然 OK です。はい。では、そうとはいえ読み方知りたいですよね。はい。ということで読み方が書いてあるものを私は作りましたので、お見せします。どうぞ。はい、これです。読み方が書いてありますね。はい。皆さん考えていた読み方と同じですか？大丈夫ですか？はい。だけど本当にこれは漢字のテストではないから意味が分かればいいんです。はい。知ってればいい。はい。ではでは、そしてさっきと違うのがここに1、2って書いてありますね。はい。これ私が書きました。はい。これですね。これもとても大切なことです。読解を読むときにとても大切なこと。それは、最初にこうやって、1とか何か書いてない時ありますよね。へっこんでるって言うんですけどはい、パラグラフ、英語だとパラグラフ、日本語だと段落と言いますが、ここはここの一つの話だよで、こっちはちょっとまた一つの別の話だよと、はっきり分かりやすく見やすくするものです。はい。で、これ試験の時は何も書いてません。ですが、皆さんにおすすめです。自分で書きましょう。はい。1って簡単でいいから、1、2、書く。はい。で、こっち下には実は3があるんですね。そうそうそう。こっちは私のクラスで入った人、やりましょう。で、じゃあ今日は皆さんとはこの1、2を読みますね。じゃあ、行きましょう。そして、もう一回、問題を確認しておきます。はい、忘れないでください。問題を覚えておくことはとても大切です。はい、答えられればいいんです。はい、だから問題を知らないと答えも出せません。何をちゃんと読めばいいかわからないですからね。はい、じゃあ行きましょう。もう一回、問題はこれでした。日本人が使う個性という言葉について筆者はどのように述べていますかです。これ個性の意味ね。大丈夫ですかってさっき言いましたね。個性って何ですか皆さん。個性。これ N2 の人はもちろんね、知らなければいけない。個性って何だろうってね。性は見たことありますね。この性はね。性格の性ですね。性格っていうのはキャラクターですね。どんな人ですか？明るい人ですか？とても元気な人ですか？いや、あまり話さない、静かなタイプですか？静かな人ですか？とか、そういうのですね。はい、よく考える性格の人、あまり考えないですぐに行動する人とかいろいろありますね。そういうのが性格。で、この個性というのね、個性というのはこれは何だと。はい。
個性は、簡単に言うとその人だけが持っている特徴です。はい。辞書とかで見るとそうやって書いてあると思います。はい。だけど気をつけてください。これ読むとき、読解のときは自分が考えている意見というか、自分の意見、自分が読んでる人ね、皆さんですよ。読んでる自分の考えで答えを探してはいけない。そして自分の考えで読んではいけない。はい。ダメですよ。だからちゃんと筆者の意見、筆者は何を書いてるかをよく見てくださいね。そう、気をつけてください。じゃあ今日はこれね、例えばなんですけど、これ今日は個性の話だけど、例えばお年寄り、テーマがお年寄りね、テーマがお年寄りで、お年寄りはお年寄りについて筆者はどのように述べているかっていう時に、例えば自分でお年寄りは年を取ってるから運動ができない、とか、お年寄りは運動できないし歩くのが遅い、そして、体を壊しやすいなって思ってそのまま読むと、いや実は全然違うことが書いてあるということもあるんですね。お年寄り実はこういうとっても健康なお年寄りがいて、その話が書いてあって、でそれについて、そのお年寄りはどんな人ですか。お年寄りは体が弱い、1番体が弱いとか、2番お年寄りはこう、ね、悪いこと書いてあるお年寄りね、そうだなとかね。で3番とても健康だ、お年寄りはこのお年寄りはとても健康だって書いてあって、いやいやそんなことない、お年寄りは絶対みんな健康じゃないからって思って答えを選ぶと違う。はい。そういうことがあります。はい。ですので、自分でこうですね、絶対そうですね、と思って読まないでください。何も考えなくていいですからね。そう。答えを探すっていうイメージです。今日は日本人が使う個性って何がテーマです。これね。日本人が使う個性は筆者は何と言っていますかがテーマですよ。はい。じゃあ行きましょう。で、今日、ですね、本当は慣れた人はこれも読むんですけど、こっちの1234も読んでいくんですけど、ちょっと初めてですからね、今日はね、読まない。で、言っちゃいましょう。意味確認しましょう。日本人が使う個性は何だと筆者は言っている。で、上からちゃんと読んでいきますよ。ね、いきましょうね。はい、大丈夫ですね。見えてますね。OK。では、読みますね。まずじゃあ読みましょう。日本では個性という言葉が使われるとき、多くの場合、それは人の外見に関わることを指しているように思える。はい。じゃあまずここまでですね。確認しますよ。読むときちゃんと上から読んでくださいね。多分上読まなくても大丈夫ってダメですよ。上から読むんですよ、ちゃんとね。いきますよ。日本では個性という言葉が使われるとき、何かね、使われるとき、人が個性は何々ですというとき、多くの場合、それは、はい、外見に関わることを指しているように思える。まずここにそれは、それ出てきましたね。それって何ですか。はい、読むときはこうやってそれとかそれ、これ、あれ、こう、そう、あと言いますね。これ、それ、あれ。しっかり確認してください。何のことってね、わからないで読んでいくとだんだんもっともっとわからなくなります。はい。それは人の外見に関わる。このそれっていうのは何ですか。何のこと。はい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 。それは前のとこですね。そっていうのは前に答え書いてあることが多いですよ。そは前。はい。日本で個性という言葉が使われる時
です。はい、とか個性だけでもいいですよ。ここねのことを言ってます、これね。はい。だから、それ簡単に言うと個性でいいですね。だから多くの場合個性は人の外見に関わることを指している。はい。指している。これちょっと難しいですね。指しているっていうのはこれです。指すは指ですね。この漢字指ですね。指ね。指すっていうこれそのことを意味しています。その意味です。の意味です。それのちょっと難しい言い方をしてます。指しているってね。はい。ちょっとかっこいい言い方です。はい。こうやってかっこいい言い方、難しい言い方が読解に出てきますね。はい。で、個性は人の外見に関わるだから関係するですね。関係することを意味しています。その意味です。ように思える。何々みたいだようにね、思える。思えるって何ですかってな。聞いたことがありません。思いますじゃないですか。思えるって何ですか。可能形ですか。はい、大丈夫ですよ。大丈夫。心配しないで。思えるっていうのはこれ確かに難しいんですけど、本当にこれ簡単に言うと、関係しているように、関わる、外見に関係していることを意味しているのだと思えます。だと考えられますの意味です。考えられる。誰が考える？考える人は誰？私？いえいえいえ。これ書いた人誰ですか？筆者ですね。書いた人です。はい。だからこれ書いた人は、って個性っていうのは日本人が使うとき大体は多くの場合大体は人の外見って何？外見は外から見るこのルックスのことです。あの人かっこいいとかあの人かっこよくないとかあの人かわいいとかあの人あんまり可愛くない、外で見たここの顔とか服のこととか体のスタイルのことです。外見と言います。はい、外見が素敵、ね、そう外見は素敵だけど性格はとても悪いですとかね、そういうことありますね。外見素敵だけどあの人すごい素敵なんだけど性格がもう最悪、すごい嫌な人、あの人の話全然聞かないとか、例えばです。はい。なので外見、見た目とも言うんですけどね。はい。人の外見に関係していることを意味していると私は思いますと言ってます。私は筆者です。書いた人。はい。だから個性があると言うんですよ。よく個性がある、個性がないと日本人言うんですけど、それは外から見た時のこのどんなファッションしてますかとかそういうことを意味してますね。個性があるとかないとかっていうことと思いますよって筆者が言ってる。ね、例えばいいですね。例えば言ってくれる。例を話してくれる。いいですね。わかりやすい。いきますよ。例えば目立つ服装や髪型をしている人に対して個性的だねという場面をよく見かける。はい、ここまでいきましょう。例えば目立つ服装、目立つ、これも N2 ですね。言葉目立つはとてもこう見てすごくあの人あそこにいる。例えば人が100人いて自分の友達を探すときどこかなってすっごい黄色い服着てる、なんかピッカンピッカンピッカンってしてる服着てる、ピッカンピッカンって、いた、すぐわかる。あそこにいるって、恥ずかしい、あれ私の友達ってね、すごいあの人目立ってるって言います。目立つ、はあって分かるってことですね。はい。目立つ服装もいいですね。N2 ですね。服装は服のことですね。これ読み方大事ですよ。服装は、ね、N2 の読み方でも大事だから覚えましょう。
目立つ服装や髪型は大丈夫ですね。ヘアスタイルですね。髪型をしている人に対して目立つ服とか目立つ髪型なんかちょっとツンツンとかプンプンとかプワーとかトゥワンとかなんか分かりませんけど、いろんな新しい髪型ですね、新しいヘアスタイルをしている人に対して、その人に個性的だねという場面をよく見かけます。見かけます。これも N2 ですね。見かけるは見ますということです。自分で見たいじゃなくて道を歩いてる時に猫が歩いてきましたとね。猫だ。これ見かけるです。見るは自分で見たい、映画を見たい。そうですね。映画を見たいとか、テレビを見たい、YouTube を見たいから見てます。だけど見かけるは見たいです、猫見たいですじゃないけど、猫がいましたから見ました。それが見かけるです。はい。ですので、見たいじゃないけど見ますか、これ。だから、こういうすごく目立つ人をその人に対してその人にあなたは個性的だねと言う。私が言う、あなた個性的だね、髪がこんな風になって、すごい、髪ピンクの髪すごいね、おしゃれですね、素敵ですね。そういう人にあなたは個性的ですねと言う、そういう場面というのはシーンのことです。ごめんなさい、カーソルが、はい、場面はシーン、そういうところを私はよく見ます。見かけるのは誰が見る？筆者ですね。そうです。これを書いた人、筆者が見ますと。ね。しかし、来ました。しかし来た。しかし来たらとってもいいですよ。しかしと言ってくれたらとても読みやすいです。とても読みやすい。はい。しかしあったらマークしましょうね。しかしの時は、もちろん、その後は、どんな話になりますか？話が、そうですね。反対になる。その通り、反対になる。前の話から話が反対になる。意見が反対になる。そうです。でもと同じですね。こういうのをよく見ます。個性的だねっていう人をよく見ます。でも私は筆者。あなたじゃない。私じゃないですよ。書いた人ですね。筆者はこのように個性が主に見た目のこととして使われることに違和感を持っている。はい。ここは大切だ。すごく大切だ。これでも話長くてなんかわかんないって人はですね、こういう時は私は動詞は何ですか？この文の動詞、私は動詞ってわかりますか？大丈夫？ verb ですよに英語のね。例えば私は食べます。食べますは動詞。私は勉強します。勉強しますは動詞。私は歩きます。動詞。はい。動詞はどれ？私はここの動詞はどれですか？はい。そうです。ここです。持っているです。はい。これ日本語って、主語と言います。サブジェクトと言います。私はとか、あなたは、山田さんは、友達は、母は、ね。何をしますは一番最後に来ますね。私は、します。はい。日本語はしますが遠いんですね。そう。英語とかドイツ語とかは私は何々します。すぐに言います。その後もうちょっと詳しく説明しますけど、日本語は私はします。最後にします。
最後に言いますね。だからわからない、話が長くて何ですかわからないっていう時はって言って最後までちょっと読んでみる、丸まで読んでみる。はいね、いいですか。じゃあ私は持っているんですね。持っている、ほう、カバンを持っている、お金を持っているの持っているです。何を持っている、今日は何を持ってる、これははい、おって書いてある。何をもう書いてありますね。違和感を持っているです。そうなんです。違和感大丈夫ですか、意味。違和感はこれはちょっと難しいんですけど N2 のレベルの人は知っていた方がいいです。はい、これちょっと漢字が見えにくくなってますね。すいません。ちょっと待ってくださいね。漢字が見えにくい。ちょっと今直せるかやってみますね。ちょっと待ってください。これでどうかな。あ、見やすくなったと思いますよ。どうですか。違和感。はい、この漢字、これ違うという意味で、和は平和の和で、感は知ってますね。はい、感動するの感ですね。気持ちのことですね。どんな気持ち、感、何々感だったらいつも気持ちのことです。何の気持ち。はい、これ知ってるといいですね。違うだから、なんか違うという変な気持ち、それは正しくないと思う、違うと思うっていう気持ちです。はい。だな、大丈夫ですか。私はなんか変だなという気持ちを持っています。何について、何についてはここに書いてある、前に書いてある。はい、じゃあ行きましょう。私は変だなという気持ちを持っています。どんなことを、私はこのように、また出ました。このように。はい。これはこれとかそれとかあれと同じですよ。さっきのそれってありましたけど、これも同じ。このように、あのように、そうのように、このように、あのように、そのように。はい。これでもこれそれあれと同じと思ってください。このようにって言ったらこれもだいたい前に書いてあります。このように。そして結構近くに書いてあることが多いです。このように。これはこうだからこのように。何だと思います、意味。はい。いいでしょう。このようにのこの、よいしょ。このようにはすぐ前のここです。これです。これです。ここ。目立つ服装、髪型、そういう人にあなたは個性的だねと言う。これ。はい。あ、個性的の敵ですね。大丈夫ですか。あなたは個性がある。そういうタイプだねというイメージです。という意味です。これね。だから、髪型とかがちょっと変わってる人に個性的だねというこれに個性が主に見た目のこととして使われること。はい。ここでもう一回説明してる。同じこと言ってますね。ここね。同じこと言ってますよね。はい。個性が主に。個性が主に。主には mainly。英語だと mainly。中心にとか一番大切にという意味です。主に。読み方難しいですね。でも N2 レベルですから覚えましょうね。主に。個性が主に見た目のこと。見た目。はい。見た目も大事。見た目は、見た目と同じ言葉はどれですか。見た目と同じ言葉は外見ですね。そうです。これ。外見と見た目は同じ言葉です。はい。個性というのが見た目、外から見た時、髪がとか服がとか、そういうことに対してこととして使われる。
だからちょっと今説明長すぎましたけど、こうやって服とか髪がとても人と違う、他の人と違う、その人、そういうことに対して個性があるねとか個性的だねと言われる、使われる、そのことに違和感、なんか変だと思います、それは変だと思いますと私は思ってますということです。はい、ちょっと長い説明でしたけど、もう一回簡単に言いましょうか。よいしょ、これを消しますね。しかしからがとっても大事。この筆者の意見は、この服とか髪型がとてもこう目立っている、他の人と違う、ピコンピコン目立っている人に対して、そういう見た目が派手な人、外見が派手な人に対して個性的ですねとみんなが言う、日本人が個性的だねというそのことがなんか変だと思います。私はそう思いませんと筆者は思ってる。そういうことです。はい。わかりにくい大丈夫ですか？じゃあもうちょっと読んでみる。はい。本来個性とは、いいですね。とはって言ってますね。何々とはっていうことは、何々とはの後は説明が来ますよ。これはいいですね。富士山とはって言ったら、富士山とは日本で一番高い山である。高い山だとか、はい、富士山は日本で一番有名な山だとか、はい、説明するんですね。はい。何々とは、これ文法ですね。で、いきましょう。読みますね。本来個性とはその人が持つ考え方や感じ方、興味のあり方など内面に深く関係するものだ。もうちょっと読んじゃいます。外見の違いは分かりやすいが、それだけでちょっと待ってね、カーソルですね。それだけで人の個性を判断するのは表面的すぎるのではないか。自分だけの考えや独特な感性、そうした内面的な部分こそが個性と言える。はい、どうですか？ちょっとわかりました？今読んだだけですからね、わかんないですよってね。はい、大丈夫ですよ、いきますよ、大丈夫大丈夫。意味確認しましょう。本来というのは、本来はね、これ難しいですよね。何ですかってね。N3 で見たことないです、この言葉ってね。はい。N2 ね、よく出てきます。N2 とか N1、こういうのよく出てきます。覚えてしまいましょう。本来っていうのは、もともとは、オリジナリー、ですね、何と言いますか。そうですね、何がいいですかね。本来は、なんかいい例ないですかね。元の意味ってことです。だから例えばじゃああれにしましょう。本来はっていうのね、日本人はパンを食べます。はい、今日本人パンをすごくよく食べるんですが、本来は日本人は米をよく食べていました。はい、意味わかりました？ちょっと今はパン食べてる人多い。だけど昔は日本人は米、ライスばかり食べてました。パンは食べない。パンはアメリカから日本に来ました。日本にはなかった。本来は日本人は米を食べていた。はい。これ食べ物結構本当にそうで、日本人は米ばかりを食べていました。本来日本人は米ばかりを食べて、肉はあまり食べませんでした。本当です。はい、ですが、外国から食べ物の文化が入ってきて、日本人は肉をたくさん食べるようになりました。はい。ですが本来は私たちは
米をよく食べていた。米と魚ですね。米と魚をよく食べていました。本来は、もともとはです。はい、最初は、そういうイメージ。はい、だから、もう大丈夫ですね。本来ね。これ覚えてしまってください。本来は本当によく出てきます。はい。じゃあ行きましょう。本来、本当はね、昔はねとか、昔じゃなくてもいい、本当の意味はとか、そんなイメージです。本来、本当は、個性とはその人が持つ考え方や感じ方。その人って誰ですかってね。このその人のそのは、これは誰かわからないけど、みんなそれぞれの意味のその人です。あの人、山田さんとははっきり書いてない。はい。ね、個性というのは、ある人が、皆さんが持つ考え方とか感じ方、心の感じ方とか興味のあり方、ここちょっと言い方難しいですね。興味のあり方っていうのは、何に興味を持ちますかということです。はい。私は日本語に興味を持っていますが、山田さんは日本語に興味がありません。フランス語に興味があります。フランス語。何に興味があるってね。興味のあり方、ちょっと難しい言い方をしています。はい。でも意味は簡単なんですね。ちょっと難しい言い方をしてるだけで、そんなに実は難しいことを言っていません。はい。読解はそういうことが結構あります。はい。で、興味のあり方など、内面に深く関係するものだ。新しい言葉出てきましたね。内面。内面って何ですか、ね、はい。内面。漢字見てください。これちょっとまた見にくくなっちゃいましたね。内面。ちょっと直しましょうか。漢字見たらきっと皆さん、おーってわかります。簡単な漢字だから、これね。内面。漢字知ってますね。内は内。そうですね。中のことですね。中、外。中、外ですね。面。はい。面。でももう分かりますね、これでね。はい。反対の言葉何ですか？内面の反対は？もう出てきましたね、今まで。はい、どれ？ 2 つありますね、言葉。内面の反対はいいですよ。そうです、そうです。はい。例えば見た目。これですね。見た目。外から見たところとか、外見のことですね。外から見た部分。はい。外から見てわかる。あの人は眼鏡をかけてますね。髪がどのくらい長いですね。あ、素敵ですね。とか、あまり素敵じゃないとか、それ外見です。はい。で、内面というのは見てわかりません。はい。見てもわからない人の心の中だから。はい。ですので、心のこと、さっき話した、それがその人が持つ考え方とか感じ方、そして興味、何に興味を持ちますかとか、そういうことの内面、内側に深く関係するものです。ここで筆者がはっきり言いました。個性とは説明してくれてますから、筆者はしっかり自分の意見を言いました。個性っていうのは、みんなが持ってる考え方とか感じ方とか、何に興味ありますかとか、目で見えない、見てわからない、内側にあるものととっても関係してるんだよ。見た目じゃないよということですね。で、はっきりこの後もっと言います。はっきり意見を言います。外見の違いは分かりやすいが、これ外見ね、外、違い、何が違うか。他の人と違うってことですね。私と山田さんの外見何が違うは見てすぐ分かる。例えば私の方が背が高い、山田さんの方が背が低いとか、見て分かる。はい。髪の色が違うとか、それはすぐ見て分かります。簡単に分かる。分かりやすいですけど、でも分かりやすいが書いてある。やっぱり大事です。こういう、何々がとかね。さっきも言いましたけど、しかしとか、
そういうのすっごい大事ですからね。読むときね。がですよ。がはでもの意味ですね。外見の違いは分かりやすいですけど、でもそれだけで人の個性を判断するのは表面的すぎるのではないか。はい、はっきり言いました。意見言いました。わかりました？それだけ。また言ってますね。それって何ですかってね。でももうわかりますね、皆さん。ね、このそれは何ですか？それはどれ？それはどれ？おっとっと、それはどれ？はい、そうですね。すぐ前に書いた。これです。外見の違い。外見の違いのことです。これです。外見の違い。ここに入れればいいんです。外見の違いだけで人の個性を判断する。判断、ジャッジメントですね。いいか悪いかとか、自分は好きか嫌いかとか、はい、そういうのです。決めること。判断するのは表面的すぎるのではないですか。表面的っていうのは何ですか？うん、はい、いいですよ。表面は表ですね。この漢字表ですね。表の見えてる部分、見えてる部分だけ。簡単だとか、ちょっと安っぽいねとも言います。表面的だねとか、ちゃんと中見てないでしょうってね。外しか見てないでしょう。だからこれは表面的すぎるんじゃないですか？これいい意味ですか？悪い意味ですか？悪い意味です。はい。表面的だ。そうやって決めるのは人の個性を、その人が個性があるとかないとか素敵だとか、そういうのを決めるのはなんか簡単すぎるんじゃない？あんまり良くないんじゃないですか？と言っている。はい。表面的すぎるのではないか。ここもちょっと分かりにくいですね、文法ね。これ N2、N1 のレベルになるとよく出てきます、こういう言い方。何々ではないか。ないかって何ですか？何を言いたいんですかってね、初めて読んだ時分かんないですよね。そうなんです。これは意味は大丈夫。そんなに難しくないんですよ、本当はね。表面的なんではありませんか？違いますか？私は違うと思うんですけどっていう、そういうことをちょっと強く言いたい言い方。はい。だから筆者の意見なんですこれ。うん、表面的すぎるのではありませんか？じゃないですかの意味です。はい。で、じゃあもうちょっと。自分だけの考えや独特な感性、独特な感性、独特も N2 に出てくる大事な言葉ですね。独特な形容詞です。独特なは意味は、はい、これですね、独という字はこれ一人という意味です。で、特っていうのは特別の特ですね。だからその人だけが持っている特別なもの、何かっていうことです。ものでもいいですよ。これは独特だな。なんかペンでもいいです。このペンは独特なデザインをしているって言ったら他にはない、珍しい、そういう意味です。はい。なので、だけど独特はいい意味もあれば悪い意味の時もあります。これはいいね、独特だ、素敵だっていう時もあれば、これは独特ですね、誰も買わないと思いますっていう、はい、良くないっていう意味もありますので、いい悪いどっちもありますから、使い方気をつけてください。はい。で、自分だけの考えや、独特な感性。いいですね、感性。言葉大丈夫ですか？感って言ったら、さっきここ違和感の感で心ですよと言いました。心に関係してる。もう感って書いてあったら大体もうなんか心のことって思っていいです。はい。で、性っていうのもこれ性格の性ですね。キャラクターなので、これ言いたいのは、何かのこう感じ方っていう意味なんですね。どういうふうに自分が感じるか。感性。ですね、感性がいいとか感性が豊かだと言ったりします。
豊かっていうのはこうたくさんあるの意味です。例えば皆さんが映画を見た時に、自分はすごく泣きましたと、なんか見ててこれすごいなんかいろんなこと考えちゃった、なんか昔の自分の10年前のことを思い出しました、この映画とかあったって思い出した。なんかあの時なんかこういうこともいろいろもう悩んでたな、辛かったなとか思い出したり、なんか悲しい気持ちになったとか、またとっても幸せになりました、この映画を見たらすごく幸せになりましたとか、それすごくですね、その人は感性が豊かです。反対にですね、同じ映画を見ても全然何も考えない、何も思わない泣かないし、悲しくもならないし、なんかおおっておおいいなとも思わない、何もという場合ね、全然こう何も心がこう動かないタイプの人はちょっと感性があまり豊かではない。豊かってたくさんあるってことです。はい、だけどすごく「はあ」とかね、なんかこの映画見てすごく良かった、ちょっと私本を書こうと思います自分でとか、私ちょっとこの気持ち絵に描きますとかって、すごい感性が豊かな人です。それはそういうの、なんか心がすごく動いてしまうタイプね、そういうのです。そういう感性なので、気持ちのことです、感性っていうのは。はい、ですので独特な感性っていうのはまた面白いですね。で他の人が思わないような、感じ方をするっていう、はい、独特な感性、見方が違うんですね、多分ね、感じ方が違う、そういうのです。そういうのだから、自分だけの考えですね。それもね、独特な感性っていうのは自分だけの心の動きのことです。でそうした内面的、またそう出てきましたね。そうとかこうとかあーとかも何ですか。そうはやっぱりこのすぐ前です。これね、こういう自分だけの考え、他の人と違う、そして自分のこのとてもオリジナリティの高い心の動き、そういうものってことです。それのこと、そういう内面、はい、心ですね。心の中、内面的な部分、内面も分かりますね。心の中、内面なってこと、敵っていうのはみたいなって思ってください。な部分、そういうところこそが個性と言える。こそ大丈夫ですか？文法ですね、これね。はい、文法ですね。私昨日話しましたが、読解読むときは文法が大事って言いましたね。はい、そうなんです。そういうことですよ。また文法出てきてる。はい、これがとても大切っていうことを強く言いたいとき使います。こそっていうのはね。だからこういう心の中、心の部分が、それがとても、それが他でもない個性です。個性と言えます。個性なんです。個性だってこと。と言えるってのは何々だってこと。個性だと言えるってかっこよく言ってますけど、何々だと意味同じ、はい、個性だと、筆者は考えてます。私はこの意見ですっていうのを強く言ってる。その意味です。はい。大丈夫ですか皆さん。はい。ちょっと説明長くなりましたけど、じゃあ筆者は何が言いたい？筆者はじゃあ個性って何かって言ってたら、個性っていうのはもう最後ここに書いてあった、見た目じゃない、外見とかじゃない、見た目じゃなくて心の中がとてもこう他の人と違う、考え方が違うとか、そういうところが、それが個性なんですよ。それがその人の個性です。髪の毛がピンクですとか、髪がすごいふーんふーんってしてます、誰もしてませんこんなヘアスタイル、これが個性ですね、違いますと言ってます。
そういう意見。はい、でもみんなは髪がこうなってますね、ピンクですね。その人が君は個性があるね、個性的だねとみんな言いますね。多くの人が言いますよね。だけど私は違うと思いますという意見。はい。じゃあ OK ですね。じゃあ問題に行きましょう。問題に戻る。ここまで読んだから問題わかるかな？いきますよ。はい、問題はこれ。日本人が使う個性という言葉について筆者はどのように述べていますか？何と言ってますか？これ大事なのは気をつけてください。日本人が使う個性です。個性という言葉じゃなくて、日本人がみんな言ってる個性ってなんだと筆者言ってます。では行きましょう。1番から。多くの人が失っている。2番、自分を表現するために必要だと思われている。3番、人によって使い方が様々だ。4番、本来の意味とは違う使い方がされている。はい、どれですか？はい、気をつけてください。これ日本人が使う個性、日本人が使うです。筆者が言う私は個性とはこれですじゃなくて、日本人みんななんて言ってます？日本人個性、もう一回1番からいきますよ。1番は多くの人が失っている。失っているです。これ読み方大丈夫ですか？失うはなくなる、なくすの意味です。日本人って個性はみんななくしているって書いてありました？書いてないですね。そんなことは書いてなかった。これ全然違いますね。書いてないからこれ全然違う。書いてない。そう。書いてないのにこっちに書いてあるというのはよくあります。気をつけてください。次。自分を表現するために必要だと思われている。自分を表現する？私はとてもファッションに興味がありますと見せるために必要だって書いてありました？ないですね。これもやっぱり初めてここに書いてありますね。ない、こんなこと書いてない。はい、だから×。次、3番。人によって使い方が様々だ。様々。これも N2 で、大事な語彙です。様々意味大丈夫ですか？様々ね、漢字で書けます。様々って実はね、な形をして様々な。様々とこれ、様の漢字ですね。山田様、高橋様の様、様々。様々は意味はいろいろ、たくさん。はい。いろいろの方がいいです。みんな違う。はい。人によって使い方がいろいろある？何の使い方？個性ですね。人によって個性という言葉は使い方がみんな違います。人によって違う？書いてありました？ない。これも書いてない。ちょっとこれは答えに見えますけど、人によって違いますねとは書いてなかったですよね。ある人はこれはこう考えるけど、ある人は違いますとは書いてなかった。筆者ははっきり、多くの場合、日本では多くの場合、皆さんそうやって言うってはっきり書いてますから、人によって違いますね、意見が違いますねとは書いてなかったので、これは違う。じゃあ次、4番。本来の意味とは違う使い方がされている。本来、大丈夫ですね。さっきやりましたね。日本では本来米をたくさん食べていました。
日本人は本来パンを食べませんでした。はい、それですね。もともとはだから日本人が使う個性という言葉は本来の意味とは違う。何の意味？個性です。ここ分かりにくいですよね。書いてない。何の意味か。本来の個性という言葉の意味、本来の個性という言葉とは違う使い方がされている。どうですか？もともとの意味とは違う使い方が日本人によってされています。おお、これ丸ですよ。そうでしたよね。日本人は個性っていうのは目立つ服、髪、それを持ってる人はその人が個性的ですね、個性があるねって言ってましたけど、本来は個性は見た目じゃない、違うよ、心の中、内面に関係するものだよ、個性は見えませんよ本当は、というのがはっきり書いてありましたから、これだけど実際は日本人は違う使い方してますね。この個性というものを、個性という言葉を違う使い方してる。だからこれは丸です。はい、本当の意味とは違う使い方がみんなにされています。はい、だからこれが丸です。答えです。はい、ですので答えは4番でした。はい、できました？はい、今日は初めてのね、中文のビデオなので、とても詳しく、とてもしつこいっていうんですけどね、細かくね話をしました。はい、ですが読解はですね、やっぱり語彙はしっかりわからないと読めないし、このビデオレッスンではその意味もしっかり説明をしますので、はい、語彙のね勉強にもなるとは思います。はい、語彙はね、こうやって読解とか短い文の中で覚える方が覚えやすいと思います。私はおすすめ、それ。はい、私は自分はそうやって覚えます。その単語の語彙の本だけで覚えるのは私はちょっとできない。なのでこういう読解の話の中で出てきた語彙を、話の中で覚えてしまう、一緒に、今日みたいにこの本来とか、この外見とかもね、そういう言葉とか見た目とか、もう今日話を聞いて多分もう覚えましたよね。おーってね、見た目ね、見た目が素敵とか、こうやって使うんだって。はい、ですので私はその方が覚えやすいし自分でも使えると思います。はい、ですのでおすすめです。あと今日独特もやりましたね。独特感性とかね。はい、ではあと違和感もそうでしたね。違和感も大事。はい、ではこのように、今日はこれをちょっとやってみたんですけど、ちょっと大きくしますね。ですが今はまだ1番しか終わってない。はい、で本当は話がもっと続いて2番3番の問題が続きます。はい、はい、ですが今日は途中ここまでね、皆さんと YouTube 見てくださってる方皆さんで一緒にここまでやってみました。そして、この先、はい、ぜひもっとやってみたいなという人は、ぜひ私の新しいクラスに入ってください。続きのビデオ見られますので、はい、ぜひ、使ってください。ですね、そうですね。で、よいしょ。ちょっと待ってくださいね。今日は N2 の、中文を今やりましたね。はい。ということで、この続きは私のオンラインレッスンの中に申し込みするところがありますので、そこから申し込みをしてください。はい。リンクここに書きました。ですが長い。こんなの書けません。皆さん大変です。ですから今日の YouTube の今日のビデオの下のコメントのところにこのリンクが書いてあります。
この日本語クラスオンラインレッスンって書いてありますから、そこをクリックしてホームページにジャンプしてください。はい、そこから見てください。今もうすでにですね、ある読解のビデオレッスンがあります。はい、それでは、特にとても大事なのは合格するための方法。今日は今日一緒のこのビデオではどうやってというか、しっかり言葉を確認して、意味を確認して一緒にちゃんと読みましたね。それも大事だし、それも、この今あるですね、このビデオレッスンの中でもしているんですが、こっちのビデオレッスンでやっているのは、特にやってるのは、合格するためのテクニックをこっちでもさらに説明してます。1時間それビデオで説明してます。合格の方法です。はい。試験の時間短いです。本当の試験の時間ね。で、どうやって問題をすればいいので、やっぱりテクニックあるんですね。そうで、皆さん読むのがあまりできないでしょ。だから今これ見てますね。そうだけどそうね、で100点取らなくていいんです。皆さん 100% できなくていいんです。だけどでも30% しかできません。もうダメです。足りない。もうちょっとできないとダメ。ここができない。30% できるんですけど、あとちょっと、あと 20% とか30%、もうちょっと、これが難しいんですね。ここテクニックがいるんです。で、そういうのを私説明してます。1時間ね。ですので、これ見てもらうとすごくよくわかると思いますので、これまずおすすめです。はい。これは N2 の人のためのビデオ。そしてこっちは N1 の人のためのビデオです。はい。N1 と N2 はテクニックが違います。どうやればいいか、やり方違う。はい。読解の問題の数も違うし、問題の難しさも違うからです。はい。だからN1 と N2 は別々ですので、はい、それぞれ見てください。はい。そして、長文練習したい、もっとやりたいって人は長文のビデオもあります。このようにね、N1 もあるし N2 もあります。あと短文、短い問題のもありますので、それは私の、ホームページ見てください。で、この新しいビデオレッスンでは昨日のビデオでも話したんですけど、文法の部分もすごく確認します。そう大事な文法、基本的っていうんですけど、ベーシックな文法もできてないと本当に読めないんですね。そうで、それはこっちのビデオではそんなに細かくやってないので、そこをもっとサポートしたものが新しいクラスです。はい。だからもう本当になんかいつもできないんだよな、困ったなって言って、ちゃんとやりたいなって人は特に新しいクラスおすすめです。で、まあまあ読めるんだけど、なんか時間足りない、いつもテストの時どうやったらいいんだろうと分かんないな、っていう人は今あるクラスの方がおすすめかもしれない。はい、こっちの合格の方法を見た方がいい。はいですね。はい。ではでは。で、そっか。で、今日のクラスはですね、皆さんホームページ見てほしいんですけど、ホームページ見てほしいんですけど、まだクラスの名前をはっきり決めてないんですが、新しいクラスだからそうだけど90% 決めました。名前それね、N2 読解めっちゃわかるクラスです。 N2 読解めっちゃわかるクラスです。めっちゃわかるです。めっちゃわかるです。皆さんめっちゃって好きでしょ。めっちゃわかりますっていう、はい、めっちゃを使おうと思ってますので、はい、皆さんにとってすごくわかる。めっちゃはすごくですね、意味ね。日本人が、若い人が特によく言いますね。皆さんアルバイトしてて周りの人よく言うでしょ。めっちゃとか、めっちゃ美味しいとか、めっちゃ疲れたとか、そのめっちゃです。はい。ですのでめっちゃクラスにします。めっちゃわかるクラス、めっちゃわかるクラス、イエーイです。はい。めっちゃわかるクラスで勉強して合格してください。だけど本当にめっちゃわかるクラスと、あとこの合格の方法もぜひ見てほしいので、特にこの中文のこのビデオレッスンも見た方がいい。より
安心して合格に近づけます。はい、ではでは、ですので詳しくは私のオンラインホームページ見てください。そして、あとは私の YouTube チャンネルでも、ビデオがあります。はい。ですね、例えばこれは前に作ったものですが、何々が大切ですと。何が大事？ N1 と N2 のリーディング読解で合格する方法、何が大事ですというのを私話しました。はい。読解の私の YouTube チャンネルの読解のカテゴリーとかライブのカテゴリーかな、いや読解のカテゴリーですねの中に入ってますので、ぜひ見てください。で、これねまだ他にもありますよ。 N2 の人の読み方、こういうところ気をつけた方がいいとか、 N1 の人こういうところ気をつけた方がいいとか、あとこれとかもね、 N1 合格する方法、これもですね読解の話結構しましたので、はい、ぜひぜひこれも見てみてほしいなと思います。これはYouTube で無料で見られますので。で、あとはこれね、これは N1 問題の読解です。問題を私が、説明してます。はい、今日みたいに練習問題をしてます。はい、これは N1 なんですけど N2 のものもありますので、ぜひこれもおすすめです。私の YouTube チャンネルの、読解のカテゴリー探してください。そこの中に入ってます。はい、そこでもね勉強できます。ただですが、本当に一番いいのは私のこっちのオンラインレッスンの方がもう短くギュッと大事なことギュッとまとまっていて、合格するためにこれやってっていうのが見たらもう分かる、はっきり分かるので、こっちの方がもう時間がかからない、すぐ分かる。はい、ですので、皆さん忙しいでしょね。だからお金はかかりますが、もう時間を買うと思ってもう見てしまった方が早く合格できます。はい、ですので YouTube でも少し説明してますが、本当に YouTube で話してるのは 20% ぐらいの話しかしてない。あとの 80% ぐらい本当に大切な部分は私のクラスの中、クラスのビデオしか話していません。だからできればクラスのビデオを見てください。そっちの方が本当に早く皆さん合格できますね。で、これですね、下の今日のコメントのところを見てください。コメントのところに、このリンクが書いてあります。これですね。はい、で、私はですね他にビデオレッスンじゃなくて Zoomアプリの Zoom を使って皆さんと話しながら授業もしています。3つあります。それはビジネス日本語、仕事の日本語と会話の、練習をしてます。会話の、話す練習と、あとは、プライベートレッスンですね。プライベートレッスンはこれはあなた一人と私一人で、何でも勉強、何でもいいです。あなたが勉強したいことを私が教えます。これは読解をやる人もいるし、会話の練習とか、発音の練習、プロナンシエーションとか、いろいろです。皆さんいろいろやってますので、どうぞやりましょう。楽しくやりましょう。で、こっちはですねグループレッスンです。皆さん友達ができますよ。楽しいと思います。はい、ではでは、全部のインフォメーション、情報は私のこのリンクから見てください。このホームページですね、日本語クラスのホームページ、今日のコメントのところに書いてあります。見てください。そして、私の Twitter もありますので、どうぞフォローしてください。ラーニングジャパニーズアットマーク日本語クラスです。ぜひフォローしてください。新しい情報を出したりしています。はい、では今日は、N2 の中文の読解をやりました。はい、ぜひ私のホームページ見てください。N2 読解めっちゃわかるクラスですに入ってください。そしたら続き見られます。はい、続きのビデオがあります。N2 読解めっちゃわかるクラスです。めっちゃわかる、すごいわかるっていうことですね。はい、お待ちしてます。ではでは、また一緒に皆さん勉強しましょう。今日も最後まで見てくださった方本当にありがとうございました。また一緒に勉強しましょう。ありがとうございます。